プリズブレイバー、日産 GTR パトロールカー。レースを前提に作られたエンジン、 3.8 リットル V 型6気筒 VR38 型ツインターボを搭載した日産 GTR パトロールカー。そして僕、警察ジョブロイドのワッパーくんが特装合体、ポリスブレイバーが完成するんだ。スライム弾にネット弾、さまざまな弾を発射できる定例リボルバーを使って暴走したジョブロイドを逮捕するぞ。ファイアブレイバー、森田 CD1 型ポンプ消防車。高性能ポンプと真空ポンプを組み合わせたことによりスピーディーでスムーズな消火活動を実現したCD1 型ポンプ消防車と消防ジョブロイドのマット君が特装合体、ファイアブレイバーが完成するんだ。放水カノンで超圧縮した水流を弾丸状にして発射、持ち前のパワーで火災現場などで大活躍するぞ。メディブレイバー、トヨタハイメディック救急車。衝突回避パッケージ、車両安定制御システムなどあらゆる先進安全機能を搭載したハイメディック救急車と救急ジョブロイドのエイド君が特装合体、メディブレイバーが完成するんだ。強靭な槍アンビュランスと大きな盾ルーフシールドで暴走ジョブロイドを阻止、救護活動の安全を確保するぞ。ファイアブレイバー、川崎重工 BK117D3 消防ヘリとメディブレイバー、川崎重工 BK117D3 ドクターヘリ。モデルとなった川崎重工 BK117D3 ヘリコプターは5枚ブレードの新型メインローターシステムとハイパワーエンジンを搭載、抜群のホバリング性能と安全性を誇るんだ。うひゃー、すごいパワーだ。そんな川崎重工 BK117D3 消防ヘリと消防ジョブロイドの僕マットが特装合体、ファイアブレイバー消防ヘリが完成。急行困難な地形にいち早く到着し、高機能ホバリング性能を生かして現場の情報収集および消火活動に当たる。そして川崎重工 BK117D3 ドクターヘリと救急隊ジョブロイドのエイド君が特装合体、メディブレイバードクターヘリが完成。優れた機動力を生かし山岳地帯や林野など救急車が到着できない現場に急行、要救護者を救急車との合流地点や病院まで搬送するぞ。ポリスブレイバー、ホンダ VFR 白バイ、警察ジョブロイドの僕ワッパーが特装合体、ポリスブレイバー、ホンダ VFR 白バイが完成するんだ。両足に装備したホイールでスケートのように走行、小型のボディを生かした抜群の機動力で車の密集地帯や時には壁面も走行可能。ポリスブレイバーゼロ、日産 GTR 覆面パトロールカーとポリスブレイバーゼロ、ホンダ VFR 黒バイ。まずは日産 GTR 覆面パトロールカー、謎のジョブロイドのレイ君が特装合体、ポリスブレイバーゼロ覆面パトロールカーが完成。あの敬礼リボルバーゼロ式から一体何を発射するんだ。ワッパー君のポリスブレイバーより攻撃力が高いという噂もあるぞ。そしてホンダ VFR 黒バイとレイ君が特装合体、ポリスブレイバーゼロ黒バイが完成。両足に装備したホイールでスケートのように走行、ワッパー君のポリスブレイバー白バイより機動性が高いという情報も。クリーンブレイバー、トヨタダイナ清掃車、およそ2トン、ゴミ袋約1000袋分を積載可能、大型家電や自転車も圧縮できるハイパワーなトヨタダイナ清掃車、ゴミ収集ジョブロイドのブッチ君が特装合体、クリーンブレイバーが完成するんだ。強力なプレス能力を腕力に変え、突進されても跳ね返す、相手を掴んで投げ飛ばす、キャリーブレイバー、ヤマト運輸周配トラック、黒猫マークでおなじみのヤマト運輸のトラック。荷物を運んでくれる宅急便は僕らの生活には欠かせない。
そうそう、くれぐれもお仕事をしているトラックには近づかないように注意してね。そんなヤマト運輸のトラックとジョブロイドの太郎くんが特装合体、キャリーブレイバーヤマトが完成するんだ。どんな場所でも黒猫のようにすり抜けて荷物を安全に届けるぞ。邪魔するジョブロイドは GT グローブで冷凍だ。ブレイバートランスポーター、ジョブレイバーおよびジョブロイド、アーマートミカを運搬する大型特殊輸送基地。ジョブレイバーを合体状態のまま運搬可能。コンプリートディスタンスを確保できない場所でもデッキアップシステムですぐに作戦を開始できるぞ。運転席先頭からはタイホールドが出現。大型の暴走ジョブロイドを一気に捉える。そんなブレイバートランスポーターがおもちゃとして登場。あの特殊輸送基地を忠実に再現。アニメに負けないリアリティと重量感。側面のハンドルを回すと上部に搭載されたジョブレイバーがデッキアップシステムで立ち上がる。ポリスブレイバー出動だ。上部のボタンを押せばタイホールドが飛び出し、暴走ジョブロイドが乗った車両を瞬時に確保。日産 GTR パトロールカーやトヨタダイナ清掃車など様々な車両を搭載可能。レバーを引けば一斉に発射するぞ。コックピットがオープン。ジョブロイドを乗せられる。 BK117D3 消防ヘリやドクターヘリが着陸できるヘリポートも完備。もちろんトミカで遊んでも最高に楽しいんだ。サイドガレージに積載したり、さらにデッキアップでトミカを一斉発射だ。トミカヒーローズジョブレイバーデラックスブレイバートランスポーター。さあ君の思いを乗せるんだ。